鼻毛コソコソみたいな今日もまだちょっとそこここなんだよね。そこを攻め続ければ出るんだ。意外とめっちゃ入れてるのしか。めっちゃ深いよね。縦めっちゃ深いよ。この辺からそこ掴めば多分一瞬で出るよ。全然くすぐったくもなんともないんだよ。なんでだろう。この絵って面白いよね。鼻に小より突っ込めって面白いよね。